ロケットランチャーを手に入れました。さっきあの上の方でヘリがね、これを使えって言って落としてくれたんですけど、早速使ってみようと。映るかね。説明書はちゃんと読みましょう。ショッキングな話。ショッキング、驚き。ジョーズとかああいう映画とか、あとはそうだな、なんか血が出そうなのがショッキングですね。このあとショッキングな映像ってなったら、まあ大体血が出てくるとか、事故が起きるとか、まあそんな感じです。これがショッキング。少なくとも猫がニャーンってなってわー可愛いみたいな映像は出てきません。で、同じ驚きでサプライズってあるじゃないですか。ショッキングとサプライズって何が違うのかなってなった時に、ショッキングはこうマイナス方向というか負の力が強い、その人のためにならないやつで赤い、そして負のパワー、これがショッキングで、サプライズはなんかこうプラスな陽気な感じ、このあとサプライズがって言ったらこうその人のためにやろうみたいな、それがサプライズ。水族館とか見てて、このあとサプライズな演出ってなったら、ウェットスーツ着たお姉さんがこうふわーって泳いできて、周りを小魚がこうイワシトルネードみたいなやつをやって、でなんかこうわーってやってくれるみたいな、それで誕生日を祝ってくれる、これがサプライズな演出。ショッキングな演出だと多分イワシじゃなくてピラニアか何か、なんとなく水槽の中がこう赤いモヤが、このあとショッキングな映像が流れますって出たら気をつけましょう。ではまた。